してみて。焼酎なわけないじゃん。あら、お菓子。グリーンコーン上スパイス焼きそば焼きそば。五目おこおこわ。卵スープ卵スープ結構びっくりした。ちょっと見てて。そうそう、前で伸ばす。ここに。半分から向こうは向こう。そう。そう。で、半分から手前はこっち。そう。できました。ちっちゃいわ。うん。